さあ、電子レンジでチンしたご飯を2人分ご用意いたします。そう、皆さんが大好きな、そうでございます。ご覧ください、この断面。自家製チャーシューってなもんだ。どうだ、美しかろう。さてこいつを丼に盛り付けて炙っちゃれ。おしゃべりはやめだ。福岡の南にあるほぼ熊本の地域もやめだ。ちゅうことであっちゅう間に完成だな。奥さんも全部食べてくれました。いや、このチャーシュー丼うますぎまじんが。うますぎまじんが。うま。ちなみにマヨネーズの言い出しっぴは私ではなく奥様でございます。私めはご提案に便乗しただけでございます。ごちそうさま。